いいよ。半分くらいでいいかな。こっちは焼いて食べるよ。こっちは焼いて食べるよ。余ったから。次大丈夫だよ。うん。じゃあもうこれ火吹かなくていいな。あとは焦がさないように。ちょっと火が強い感じがするな。あ、木入れたからね。うん。もしかしたらこっちの炭の方がいい感じになるかもしれない。今炭だ。やばい。牛乳は入れたくなるよね。乳製品ですか。それチーズでもいいわけじゃん。あ、確かそれをヨーグルトでさ入れるっていう人すごいなと思って。に。あ、なんだ。いいよ。あ、いいよ。そっちにして。めっちゃ甘そう。うん。